宍粟市芳賀町の畑に来ています。今回ご一緒してもらうのはこの方です。自己紹介お願いします。はい、岡田ふとしと申します。岡田さん、はい、よろしくお願いします。生年月日はね、昭和20年、はい、72歳になります。72歳。ここの自己紹介で生年月日まで言ってもらった初めてでした。そうですか。はい、ズバリこちらの畑が岡田さんの畑ですか？そうなんです。自然薯を作っとんです。自然薯、はい、出ました。自然薯、自然薯のことも芋って言うんですね。山芋のね。あ、まあ、そうなんですけども、ここは僕らはまああのパイプでやってますので、ね、何でパイプ、パープ、パイプでね、パイプ、ええ、パイプでやってるってどういうことですか？塩ビのパイプにね、土を入れて、ほう、それからあの山芋を作ったんです。ほう、ちょっとごめんなさい、あの私話が急すぎてわからない。山芋をパイプで育てるってどういうことですか？掘った時ね。そういうことですね。見ていただけたら、だからこの後収穫作業をお手伝いさせていただく時に、はい、そのパイプで芋を育てるという意味がきっとわかるんじゃなかろうかと、はいはい、理由は何なんですか？なんでそれパイプで育てるの？あのね、芋いうもんはね、硬いところでもね、全部下へんが、まあ、土のそこへ入る習性があるんです。今はね、ほうだ、それしよったら、うん、あの何本芋が入っても1メートルも1メーター30も掘らないかんでしょ。はい、あ、そか、下に入ってから。下に入る習性があるさかいね、うんうん。それを全部下に入らないようにこう。うまいこと。うまいこと。それに沿って。下に入ると掘るのがそれこそ。掘るのは大変です。どんどん深いとこ行かなあかんから、はい、それをなくすためにパイプで。そうです。あとの掘り出しの時にね、うん、あのそうしておいた方が、うん、それは無理せんでも重機で掘ったりせんでもやね、うん、あの手で出せるという。そうすることに知恵ですね、はい、言ってみれば。そう、ね、まあ、ちなみに、ね、お母さんはどれぐらいやってるんですか、自然薯の。僕ね、今1000本ほどやっとんです。あ、え、1000本1000本育ててるの？え、大変じゃないですか、体力的に。まあ体力的にはきつい時もありますし、うん、けど、まあ、収穫の段階でね、掘っていけようと、やっぱり次掘って芋が出へんか、うん、次また掘っていって芋が出へんか、うん、もう疲れは、まあ、それで大体取れていきますわ。芋が出ると。そっか、いい芋が出ると疲れてたのも喜びに変わって忘れて。今後の夢ってありますか？後継者やないけども。そっか、まだまだ若い子にも。もうやってもらいたい。やってもらいたい。ぜひとも若い人にも挑戦していただきたいと思います。岡田さん、これからも頑張ってください。まあ、私も頑張ります。夏子も頑張ります。ありがとうございました。今日はこの後、収穫作業のお手伝い体験させてもらいます。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。あー、しゃ、雪かきされた。こんにちは。こんにちは。あのね、はい、自然薯はね、ピアップで育つからね。ピアップでね。ピアップで育つ知ってるんですか？お母さん、あの、何ですか？雇われてる方ですか？ね、一緒に。あー、ールドね、今日はね、はい、一日バイトで。そうそうそう。岡田さんに一日泊まる。岡田さんも乗るやん。小芝居に乗っかるやん。いや、もうね、岡田さん、自然薯はピアップで育つもんね。ピアップで育つ。パイプですね。塩ビのパイプがね、ここに入ってますから。塩ビのパイプ？頑張れよ。ターザン山下とターザン岡田。岡田さんに。なんで失礼じゃないじゃん。ターザンさんが自信を持って。俺の名前。いいじゃないですか。はい。あ、土が出てきた。出てきたでしょ。土が出てきましたよ。本で持って、クワで。クワで掘り出しますわ。掘り出しますか。結構本気ですね、今日の収穫は。そうですよ。いつももっと楽やのに。本気や。まだこうでは。どうですか。僕の師匠やります。僕がやりますわ。僕が。こっちは僕が。僕がやります。こっち僕。こっちやります。言うたら僕がやりますよ。使い物になってないぞ。よいしょ。結構きついのこれ。結構大変だね。あ、ちょっと待って。来た来た。パイプ出てきた。すごい出てきた。そう、パイプって何本も何本もあるんですね。そう、横にやる。これ何本だって縦に入ってる？これ寝かしてここでね、130本でいけとんです。この筋でこの一筋で130本ずらりと、はい、はい、ほなこれでとりあえずこれですか。これをで一回この中に芋が入っとりゃいいけど、入っとりゃいいけど入ってない場合もある。これさ、どうやったら芋出てくるの？どこから？ こういう感じでオープン、いきますか。ちょっと待ってよ、俺開けておきますから。うわ、入っとる。あ、来た。まあまあのが出た。わこれの出た。自然薯、私が掘りました。自然薯、皆さん、私が掘り起こし
の最後だけ取ってたから、こう持っていただいたら、こうやった方がいい。もしね、折れたら手がない。あ、そっか、折れたら持ってない。これがこの間に入っとったらやね、確かに。もうようほらん、確かに、まあ結構な偉い作業。いやいや、これはまあ楽しみですわ。これはもう楽しみです。この間で今日のみたいな、まあまあなんかできたら、出たら楽しみやけどね。これだったら一級員ですわ。一級員、おお。日頃どこだかいいから。職場一緒探検隊。あれ、シーンとしてますね。シーンですよね。一緒にせなあかんのか。いやいやいや、大丈夫ですよ。じゃあ引き継ぎご登場いただきましょう。店長の福下さんです。すべておすすめやと思うんですけど、はい、中でも超おすすめ商品、人気商品は何でしょうかね。やっぱりね、今の時期こう雪の中で育ったこう、葉物、これはもう甘みがあってね、はい、美味しいです。雪の中でも野菜はすくすくと育つわけですか。すくすくは育たんのですけど、ね、はい、やっぱり時間かけて大きくなるんで、うん、甘みがぐっと濃縮されますね。やっぱ味が違うんですか、はい、ね、この白菜も雪の下から、はい、お前よう冷えてますね。雪の中です。この菊菜なんかもね、これ今あのサラダで食べるのも流行ってますね。サラダね、はい、まあ鍋でちょっとこう軽くくぐらすっていうのもいいですけどね、はいはい、もうほぼ生でいける。生でもいきます、ね、はい、生産者のお名前書いてますけど、まああのね、ここに出荷日もあの、はいはいはい、書くようになったんですけど、今日ほんまやほんまや、もう毎朝、あ、毎朝、はい、生産者の方が言うたら真心込めて責任持って出荷されるという、はいはい、じゃあこれ食べながら、はい、大坪さんってどんな方かなってご想像して、ありがとうって感謝の気持ちもね、はい、そしてね、あのまたこれを買われた人が大坪さんのが美味しかったから大坪さんのないですかいうリピーターの方がね、うわ、そういうのいいっすよね、はい、こう、あ、リピーターが増えていくという、はいはい、この藤原さんのほうれん草なんかももう売りです。もう人気あります。藤原さん、はい、お綺麗方ですか。はい、綺麗です。こちらは加工品ですか。はい、はい、そうです、はい、ここにね、いっぱいありますね、はい、まあ、そこにお豆がね、はい、うちの自慢のこれも一つなんですけどね。豆自慢来ましたね、来ましたね、はい、もう自慢できる豆というそのまんまですけど、はい、見てるだけで美味しいの分かりますよね。本当ね、見てるだけで美味しいの分かる。いいですか、いいですか。これはやっぱり一つ食べていただかんとなんね。いいマジっすか、はい、いただきます。はい、フレッシュ、まさしく自慢できる豆ですね。うまいよ。おー、あら、これは黒豆茶ですか。お茶です。というところは自慢の豆を丹波の黒豆茶で流すという。そうですね、開けて飲んでみてください。いいんですか。いいんです。え、特別に。はい、ほっとしますね。ほっとしますね。結構なお手前で黒豆のそばとうどん。え、ちょっと待ってください。黒豆のそばとうどん、はい、はこれもまた、え、この白い麺に黒豆が練り込まれてある、はい、黒っぽくならないですね。ならないですね。うまいこと作ってますわ。そばはこれおすすめです。うまいですよこれ。おいしいですか、はい、です。これ買うて帰りますね。はい、買うて帰ってください。うわー、おすすめ。ぜひ皆さんもご賞味ください。ご賞味ください。